うございます。おはようございます。おはようございます。体調大丈夫、体調大丈夫です。そう、私は無事なんですよ。みんなすごいなんか体調悪そうなんですけど、私無事なんです。ごめんなさい、今日は普通に寝坊しました。もうアラームかけ忘れました。ごめんなさい。風邪うつったかと思った。元気です。普通にさっき起きました。体調は大丈夫なんですよ。おはようございます。今日はりんかたんも朝配信やってない。そうなんですね。りんかたんも昨日レッスンの時に体調悪そうにしてたんで、ママ起こしてくれなかったの。ママは今日お仕事休みで、ママもアラームかけてなかったんですよ。そのマリンがね、めちゃくちゃ気にしてたけど仕方ないことだから、もうマリンの LINE のアイコンが土下座してる絵で、ホーム画面がインフルエンザをうつしてしまった方々誠に申し訳ございませんっていう文字が書いてある画像で、一言が予防接種してたのにみたいな、もうそんなに気にしなくていいのにって思って仕方ないですよね。みんなインフルなの？どうなんだろう、みんながインフルなのかな。仕方ないですよね。今日は黄砂もすごい。そうなんですか？インフルの予防接種は3ヶ月程度で効果切れる。そうなんですね。雪降ってる？嘘だ。あ、降ってる。チラチラと降ってる。昨日寒かったですよね。もう本当に最近あったかかったからちょっと薄い上着だったんですよ。でも今日昨日はもうダメでした。
明日からまた暖かいんですか？天気予報。南極大陸はマイナス43度みたいです今。なんか私面白いから南極大陸の情報入れてるんですよ。名古屋市は3度、明日は11度。見方がわからん。なんか南極のあれ知りたくないですか？南極マイナス43度なんだみたいな。なんか嘘、めっちゃ知りたいんですけど。体感温度はマイナス62度。マイナス62度とは何ですか？マイナス62度って想像したことない、想像できない。人間って行けるんですか？南極大陸。人間住んでないですよね、南極って。行けるんですか？人間住んでるんですか？嘘だ。住んでますか？調査隊だけですよね。そうですよね。普通には住んでないですよね。へえ、寒い。どうやって住むんですか？ペンギンと一緒に暮らせる。そうなんですか？ペンギンと暮らしたい。インコはダメですね。そんな寒いとこ連れてったらダメ。白クマいるよ。白クマ、白クマいいな。白クマいないんですか？白クマは北極。北極には人は住んでないんですか？島がない。氷の島。ああ、氷の島か。南極は何なんですか？
普通の島なんですか？南極大陸は。南極大陸は氷じゃないんですか？大陸、大陸。島なんだ。へえ、すごい。大陸なんだ。あ、落ちた。積んであった本がでもこれ本なくてもいけることが判明した。本なくてもいける。なんかないと倒れちゃうと思って積んであったんですけど、いりませんでした。いつもチュリくんがチュリくんじゃなくてみゆちゃんですね、かじるのは。春休み春休みです。本読めるの？読めます、読めますよ。本は無事です。3分かってます。ジローさん、ハートありがとうございます。チュリくんおとなしい。チュリくんあっちの部屋にいるんで。次は高校3年生3年生です。朝ごはんこれからです。8時までします。切れるまで。朝はパンです。今日の春休み宿題あるの？今日の春休み、春休み宿題ないです。踊り続ける春休みにします。おバカですか？なんですか突然。頑張ります。宿題ないんですよ。最高ですよ。だから踊り続けますね。里かほの配信来てたの聞いてました。里かほと思って、大丈夫なのって思って行きました。大丈夫かな8期生。19日の公演までみんな元気になってね。あと10日あるからなりますよ。でもみんなが元気になった時に私が風邪ひいたりしてならないように頑張ります。今体調悪いの？誰だ？リコリン水風呂入ったんですか？
ちゃんは1個上です。私のお湯が出なかった。そりゃ風邪ひくよ。12345、6人ぐらい体調悪い子がいるかも。みんなが全員がインフルではないと思います、多分。お湯出しっぱなしで寝てたからお湯使い切ってしまって水風呂入った。なんでお湯出しっぱなしにするの。そりゃ風邪ひく。私全然元気なんですよ。寒いだけ。今寒いでも私リンカタンとリコリンと泊まったのに、お泊まりしたのに元気。みおちゃんそうなんですよ。みゆまるも体調悪そうにしてました昨日。こはちゃんも元気そうでしたよ昨日。そう、ゆきなちゃんが名古屋に来たの。そもそも野垣さん熱出たことありますよ。ありますよ小さい頃はよくやってたんですよ、風邪。多分ゆきなちゃん仲いいですよ。そう、自転車で怪我してこの辺がすごいことになってました。本当にだいぶ治ってきたらしいんですけど、あれかな、小さい時によくあれした免疫がついた。花粉はやばいですね。鼻が。かほちゃんがののちゃんは天然って言ってたよ。みんな天然の意味を分かってないですよ。私は天然じゃないんですよ。だって私普通の人ですよね。全然普通の人なんですよ。私から見て天然はよっち
ち天然かも。横にゃんです。いや、みんな普段の横にゃん知らないだけで絶対なんか急に突拍子もないことを言い出すんですよ。なんかゆっちーは別世界の人ねがちゃんはただのお笑いキャラですよ。天然とかじゃなく。ゆっちーしっかりしてるんですけど突然ポロッと出るので天然だと思います。あれは横にゃんは宇宙人みくちゃんみくちゃんはみくちゃんも面白い。前なんか壁にこうやってやってて何してんだろうと思ったら寝てました。座って壁にこうやってやってたんですよ。寝てましたみくちゃんめっちゃ面白いですよ。一番しっかりしてるしっかり一番しっかりでも私結構しっかりしてると思うんですよね。ゆきなちゃんダメですよ。全然しっかりしてないですよ。なんか転びますもん突然。前一緒にキャリーバッグを持ってキャリーケースを持って歩いてたんですよ。こうやって押すと楽だっていうのを私が発見してこうやって押してたんですよ。そしたらちょっとの段差でガッてなって転んでたんですよ。私じゃないですよ。ゆきなちゃんが転んでたんですよ。あみちゃんしっかりしてるかな。転ぶのが天然とかじゃなくてなんか里かほが一番しっかりしてるかも。里かほが一番しっかりしてそう。頭も良くて大人でしっかりしてる。イズリンしっかりしてるけどイズリンも結構おかしなこと言い出しますよ。あんたんも変わってる。あんたんは変わってる。本当にあやはちゃんはおとなしいと思ってたんですよずっと。でもなんか話しかけてみたら結構話した。8期生面白いですよめっちゃ。普通の人私とかルーちゃんとかルーちゃんも結構
変わってる。私が一番普通かもしれない。だってルーちゃん電話するときママって言うんですよ。ママルカはさみたいなこと言ってるんですよ、電話で。いや違うんですよ、電話の時だけなんですよ。ママ普通に呼ぶ時はママって言うのに、電話になるとママって言うんですよ。それ方言じゃないって言ってましたよ。ママはママじゃんってなんか言ってました。私は普通です。めっちゃ普通の人です、私は。森平、でも森平が一番普通かもしれない、意外と。一番なんか普通の人って感じあるかも。でも唐揚げ愛が強すぎる。ダメだダメだ。みおちゃんか。みおちゃんがしっかりしてるかも。みおちゃんかも、一番しっかりしてるのは。でもみおちゃん学力あれですよ、私以上にあれですよ。タイムをティメって呼んでましたよ。 T シャツにタイムって書いてあってティメって呼んでました。かっこよくなんとかティメみたいなこと言ってました。中2でもタイムは読めますよ。結構学力あれなんですよ。外見とか考え方は結構しっかりしてて大人っぽいんですけど、学力の方はあれです。サイエンス読めますよ。高校行けるかなそろそろお時間ですか。あと3分だ。13位糸さん、12位ごぼんさん、11位つよしさん、10位はなさん、9位しえさん、8位しろっちっこさん、7位うじさん、6位まさしさん、5位はるかわさん、4位ゆうさん、3位ジェロさん、2位くーちゃさん、1位ゆうきさん。ありがとうございました。あと2分。朝ごはんは何食べようかな。春休みでも配信切られるの？切られるんじゃないですか？多分。試してみましょう。私は春休みだけど
切られるのかどうかだか。多分切られますよ。切られますよね。テロップに書いてみよう。春休みですってですか？春休みです春休みチャレンジありがとうございました。切れるかな、切れるかな。ありがとうございました。ありがとうございました。バイバーイ。バイバーイ。ありがとうございました。遅刻してごめんなさい。寝坊しました。アラームつけ忘れました。ごめんなさいでした。バイバーイ。